キバナのクリンザクラはヨーロッパから西アジアシベリア南部にかけて分布する桜草か桜草族の多年草、同族の模式種である。英名はカウスリップ、他複数の異装がある。イギリスでは早春に咲く代表的な桜草の仲間として親しまれるとともに、花や若葉は食用花やハーブとして料理に用いられ、また民間薬としても利用されてきた。 現在プリームラと総称される桜相続の園芸品種群の原種の一つでもある。オットー・ビルヘルム・トーメチョ、ドイツ、オーストリア、スイスの植物より、分布域用は群がって、ロゼット状に根室し、長さ5から8センチメートルの卵形長大円形。葉の表面には、シワがあり、肺は、葉状でやや外側に巻き込み、不規則な細かい巨子がある。は太く、 翼を持つ。春から初夏にかけて、ほの毛のある高さ10から20センチメートルの家計を数本伸ばし、その頂点に多数の花畜を三型につける。額は釣り金状で5つに浅く裂ける。果敢は筒状で先が堀列し、色は黄色で中心に赤い反紋があるが、様々な色の園芸品種も存在する。花は芳香を持つ。冬は根茎が残り、 先端にガリンをつけた状態で越冬する。スカンディナビア半島北部、ロシア北部、地中海沿岸の一部を除く全ヨーロッパ大陸に分布。さらに東は、ウラル南部、シベリア南部まで、南はトルコ北東部、コーカサスイラン北部まで。低地から、おおよそ標高3000メートルまで、草原や高原に広く分布するが、現在は、開発や過剰採集。 除草剤の影響などにより以前ほどは見られなくなっている。和名木花のクリンザクラ。クリンは、同じ桜相続のクリン創の場合は、直立する茎の周囲に果女が隣生しそれがいくつもの、段を作る外観を仏塔の頂上に設置される草林の部品である、クリンに見立てた命名であるが、本種は、茎の頂上に果女が隣生こそするものの、段を作って咲くことはない。 クリーン層に似ていて、花が黄色であることによる命名とする文献もある。英名のカウスリップは、古英語の CU スライプに由来し、これは牛の糞の意である。牛はこの草を食べず、また動物の糞が落ちた場所を好んで生えるわけでもないが、牛の糞が落ちているような田舎道ならどこにでも生えているという意味合いである。その他、効能や伝承に基づいた様々な故障があり、 以下の節で述べる。セシリパセリのわらべうた中のカウスリップワインを作る場面。柔らかい若葉や後期のある花は春の野草としてサラダに加えられる。花は乾燥させてハーブティに用いたり砂糖漬けにしてケーキやデザートの装飾に用いたりジャムやピクルスの香り好きに用いたりもする。また、イギリスでは本種の花を大量に採取して自家製の カウスリップワインを作る文化がある。これは、ワインと呼ばれるものの、ブドウのワインに花の香り付けをしたフレーバードワインではなく、カウスリップの花からシロップを作り、それを発酵させて作る飲料である。イギリスの作家ビアトリックス・ポーターによる絵本、ピーター・ラビットシリーズの一冊、セシリ・パセリのわらべ歌の中にも、ウサギのおかみさんがカウスリップワインを作る場面がある。根、ね、と、花は、 民間薬として用いられてきた歴史がある。鎮静、リラックスの効果があるとされ、神経系の症状に用いられた。不眠症の薬として、カウスリップティーが飲まれたほか、チューブの薬に用いられたことから、ポールジーワートの異名もある。美顔効果もあるとされ、かつては化粧品にも用いられた。ただし、体質により皮膚炎を起こすことがあるという。左が本種。 右が聖高桜草。聖ペトロのイコンペトロは伝統的に鍵を持った姿で描かれ、本種の花はペトロの鍵束に見立てられてきた。シェイクスピアは夏の世の夢の中で妖精に擬人化してカウスリップの花を描いた。一毛桜草などの金縁種と共に早春の草原に咲いて春を告げる花としての性格がある。ロシア語で、と総称される。 雪解け直後に咲く早春の代表的な花の一つである。茎の先端に鮮やかな黄色の花が下向きに密集している様を鍵の束に見立てて英語でキーフラワーとも呼ばれる。北欧神話ではこの花は美と豊城の女神フレイヤに捧げられ、フレイヤの所有する宝殿の鍵を開く力があるとされた。また、キリスト教圏ではイエスから 天国の鍵を授けられた首都ペトロの伝承と結びつけられ、天国の入り口で鍵の管理をしていた聖ペトロがうっかり鍵の束を地上に落とし、その場所から生えた植物だと言われる。ここから英語でキー・オブ・ヘブンの別称があり、またドイツ語でもヒマルチェラッセルと呼ばれる。古代ソラブにおいては、この花は地下に隠された秘宝の錠前を破壊する。 力がある魔法の植物税の一つとされた。本種の釣り金型の花は小さな妖精の隠れ家に使われると考えられた。このため、英語でフェアリーカップスの衣装がある。過剰に生じた反転は妖精が触った後であるという。またウィリアム・シェイクスピアの喜劇、夏の夜の夢においては、妖精のセリフの中にカウスリップが登場する。ありがとうございます。